今日はカットはあの写真いただいたような感じで。そうですね、はい、前回はいつも本当に奥さんに切ってもらってるんで、はいはい、本当にお店で切ってもらうのすっごい久しぶりで、もう10年以上切ってもらってないんで、よろしくお願いします。楽しみにしてます。今日は前髪ちょっと短く切って、はい、トップもちょっと切って、はい、サイドと襟足は長さ生かして、そうですね、整えるぐらいにします、ね、はい、あんまつかない程度で。そうですね、重めで、はい、お願いします。はい、じゃあ先キャンプしちゃいます。はい、メガネをお預かりします。結構短くていいですよね、指1本。うん、本当です。いや、新鮮ですね、切っちゃうの。お店で切ってもらってんですか、いつも。そうなんですよ。奥さんが美容師なんですか。奥さんが美容師ですね。僕が美容師で撮ってますね。それじゃあ、中の免許はどうしてんですか。分けて、もう分けて保健所に出して、美容所と美容所と、はい、あ、じゃあそれぞれで開業届けみたいな。そうですね。髪の毛っていつもどうしてます。あ、僕ですか。僕昨日一応切ってもらいました。立ってるんでこんなポーズですけど似合ってる。もうほぼほぼ帽子なんで、あんまりなんていうんですか、キャップかぶんないで過ごすことないですね。スタイリングは好きじゃないですか。そうですね。ちょっと帽子の方が楽というか、もう消えなくてもいいぐらいです。一回スキンヘッドにしたことあるんですけど、やっぱりまだこの年でスキンヘッドってなんかヤバいやつみたいに見えるみたいで止められました、友達に。どういうお客さんに来てほしいですか。お客さんですか。うん、別に僕はもう本当町のおっちゃんから子供まで来てもらえれば、うんうん、共同に出したきっかけっていうのは、共同はもうあの迫田くんがここ空いてるから見に行ってみようよってなって、うん、それで見たらやっちゃおっかみたいな感じだったんで、そこからポンポン行きましたね、話が。あ、じゃあ客層もこんな感じですか。大学生の男の子とかも来てくれるし、はいはい、でも20代、30代の、まあ、大人の人が多いですね。12年目なんですけど今、はいはい、この間とかも4歳ぐらいから知ってる子とか、あ、いい、大学入ってとか、はいはい、成人式迎えるとか、ちょっとうるってきますよ。ですね、うん、そういうのいいですね、うん、なんかもう僕も切っててこの間まで中学生だったのにもう大学生ですか、うん、みたいな。あってますよね。でも人の言葉は余計にあっという間に感じますね。あ、本当にそう。今日つけしたグリースってあれですか。あの、そう、オダウスですね。お店でも使ってるんですか。使ってます、使ってます。もうこのぐらいショートの時は、はい、すごい使いやすくて、うんうん、ガッてつけただけで本当ちょうどいい玉感が簡単に出てくれるっていう。髪質もいいですもんね。そうっすかね、うん、髪質すごいと思います。あれスタンダード最初すごい白っぽいじゃないですか、うんうん、あれって手でこねてると馴染んでくるんです。時間経つと治るんですか。あ、もうその白いのが消えるまで馴染ませる、ね、馴染ませるね。なんかそれもお客さんがね、家で使うとき分かりやすいし、うんうん、説明しやすくて、はいはい、楽っすね、あれは。個人的には少しドライな質感のグリース、あのマットペーストとか、はいはいはい、あれめちゃめちゃいいですね。ああ、確かに、うん、あとシーソルトでしたっけ、うんうんうん、ホットウォーター。髪長い人来ますか。髪長い人も来るんですけど、うん、薄毛の方でトップこうペラッとしてる人とかにベースで使うのにすごい使えて、うんうん、喜んでくれますよね、あれは、うん、仲いいお客さんとかって、はい、カットした後、はい、喋る時間とかってあります？あ、ありますよ。もう一緒に一服したりとか、
ちょっとワンカンしたりとかして。うーん、ワンカン、はい、そんな余裕あります？営業後はそうですね、終わった後はさすがに厳しいですね。タバコ吸うぐらいですかね、時間があれば。インスタ拝見しましたけど、走ってるんですか普段？そうなんです、今日もね、朝なかなか走ってきて、こっちで、はい、うんうん、どの辺走ってきたんですか？今日はもう外苑前から、はい、渋谷の方回って、はい、で原宿通って戻る感じですね。6キロぐらい。やりますか、ランニング？あ、僕全然走らないです。昔から走るの苦手で部活の時から筋トレも嫌いだし、うん、嫌いっていうか苦手、続かないですね。ねえ、うん、もう全くつかなくてもいいぐらいですかね。うん、うん、本当にいつもほぼつかないですね。どうですか？いや、いい感じですスキンフェード多いですか、そちらも？スキンフェード、はい、うん、多いですね。でもなんかあんまりこうゴリゴリのバーバー打ち出してないんで、うん、そんなにめちゃくちゃ多いわけじゃないですけど、モヒカンをしてます最近。モヒカン、へえ、楽しくて。え、ガチのしっかりしたモヒカンですか？うん、なんかまあその子らしい感じですけど、うんうん、お父さん似合いそうですね。無茶にした方が良かったですかね。いやいやいや、こんな感じ。あ、いいっすね。なんかちょっとウルフっぽくて、はい、大丈夫そうですか？うん、いい感じです。オリジナルのグリースですか？オリジナルです。うん、いい匂いですね。いいですよね。ちょうどに行ってますよね、これも。あ、グリース自体が。グリース自体が。へえ。ミディアムぐらいでも全然使えそうですね。あ、全然使えますね。女の子も使ってます。うん。ボブとかでちょっとウェットな感じとか、ショートの子とかも使いますし。ちょうどいい質感ですね。ちょうどツヤ感も出て。うん。匂いが強すぎないとか。うんうん。ありがとうございました。また来ます。